置いてたりとか、うん、持ち帰り弁当屋でもうなぎ置いてたりとか、だから結局なくなるよって言われると食べたがるのが日本人なんですよね、うん、だからマグロなくなるよって言うと我先にマグロ食べようとするんですよ。で、かたや外人はこう、うん、マグロがなくなるよって言うと、あ、じゃあいい、私我慢するから。あ、でもこれ真っ当ですよね。そうですね、うん、ちょっと我慢すればね、そうでもまた何年かしたらね、そう戻ってくるから、そしたら食べりゃいいんですから、うん、でもね日本人にはねなぜかねそういう発想がないですよ。だから、うん、あの BSE 問題の時に、はい、牛丼屋行列したじゃないですか。牛丼屋さんが行列ができたんですよ。へえ、うん、だからもうすぐ BSE で牛丼が食えなくなるっていう、うん、そういう、うん、噂が流れて、もうどこ行ったって牛丼屋行列なの。それで BSE の問題終わったと思ったら、牛丼屋なんか一度入ってねえじゃん今って感じだよね。そうなくなるって言われてくる、希少価値があるものに飛びつくという、そういう質があるんでしょうかね。そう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 、我々には。いや、あると思いますよ。だから、うん、あのまあ、あの自分のこのシーフードスマートっていう話になって、はい、まあ賢く食べるようにしようよっていうことなんですよね、うんうん、そうですね、ちょっと我慢すればいいもんね、うん、いやもう本当簡単なことなんですよ。我慢すればいいんですよ、うん、でマグロがなくなると困るわねなんて言ってるけど、うんうん、じゃああんた1年間にどれぐらいマグロ食ってんだいって感じですよね、うんうん、そんな毎日毎日食ってるわけじゃねえだろうい、うん、っていうのは、そうですね、じゃあそれをちょっと減らしてもらえれば、1ヶ月に1回ぐらいかなマグロ買うの。いや多分そうだと思いますよ、うん、多分そうだと思います。それであの黒マグロっていうのはもう絶滅危惧種で、あとはその黒マグロっていうのはよく本マグロ、本マグロ、本マグロ